バスケットコート2面ほど取れる大きさになっています。で、3階はこのように周回コースになっていて、雨の日に陸上部やサッカー部などが練習を行ったりしています。先輩は誰ですか？僕はキャンパスナビゲーターです。キャンパスナビゲーターってどんな活動をしているんですか？僕たちは普段行われるオープンキャンパスのツアーを行ったり、受付を組み立ったりしてオープンキャンパスの運営に携わっています。また今年の2月にはオープンキャンパス満開ねということで、僕たちが主催でオープンキャンパスを開いたりもしました。他にもこのように2週間に1度ほどミーティングを開いて、オープンキャンパスのことなどを話し合ったり、あとこのように大学オルシーフェアと呼ばれるイベントに参加させていただいて、ヤクモ牛と呼ばれる北里のブランドの人がそういうグッズなどを販売させていただいたり、このように大学の広告ビデオやテレビ、雑誌などにも出させていただいて、北里大学の良さを伝えたりしています。他にもこのように見ていただいた方もいるかもしれないんですけど、大学のホームページにブログがありまして、その更新やツイッターなどに僕らが更新を行っています。ここまで聞いて興味を持っていただいた方は、この後は LG 豪華2階の文化会パーティーの方にも参加するので、ぜひ来てください。あと、ご覧の日程で4回説明会も行うので、そちらにも来てくれるようお願いします。以上です。